皆さんこんにちは。ボトアップ矢付店長渡部です。天気がいいですね。今日は YouTube の撮影をしております。今日もおかげさまでボトアップ矢付はですね、車検点検カスタム、あとね、主にサーキット走られてるお客様のご来店でね、コロナの影響も受けずに、もちろん安全対策しっかりして、普段はみんなマスクして入り口ではアルコール消毒してもらって密にならないようにやってますが、今回の YouTube の内容はですね、特にここ最近多いのが筑波サーキットのライセンスを取っていただいて、NSR だったり CBR だったり、まあ大型 1000cc も多いんですけども、筑波サーキットを走って楽しんでおられるお客様が多くて、その中からね、 NSR 大体何秒ぐらいなんだろうっていう話もあるんですけども、今回はですね、こちらにあるねノーマルの NSR を使ってですね、ちょっとプロのライダーに乗ってもらって、お客様が普通にお金を出して買える部品だけを使って、果たして何秒ぐらい出るのかなっていう動画を作成してみようかなと思います。はい、それでですね、今回はですね、筑波サーキットコース2000の方にですね、乗ってってですね、今のところ予定だと3本走行を走らせます。で、1本走ってからアップグレードさせる部品をちょっとずつ増やしてって、変えた部品に対してプロのライダーがどういうふうにコメントをしてくるのか、実際その部品を変えることによってタイムにどのぐらい変化が出てくるのかっていうのをやっていきたいんですけど、まあ、当然この YouTube の撮影をしながらですね、部品を交換してっていうのを僕一人だととてもできないので、もうライダーの安全最優先でサーキットを走らせなければいけないので、整備ミスしちゃいけないので、作業の方はモトアップの方の普段メカニックやってもらってるというか、まあ、モトアップの実は工場長をやってもらってるスタッフを今回は連れていくことにしますので、よろしくお願いします。こちらにどうぞ。自己紹介からしようかね。あ、メカニックの田辺です。よろしくお願いします。ちょっとなんか変な格好してるのは何なんだろうね。これサングラスぐらい取ろうかね。これ鉄グッズっすよ。これ鉄グッズっす。かっこいいっす。まあまだ発表してないんですが、プロライダーっていうのは皆さんご存知のですね、長島テスター選手、もともとテルルレーシングの方でですね、全日本戦ってもらっていたんで、長島テスターのグッズもモトアップ店内で販売しております。それのグッズのアピールをしてくれてるんだね。そうですね。まあ、普段は田辺はモトアップの店舗の方を守ってもらってる工場長なんですが、もともとはね、レースの方のメカニックずっとやってて、まあ、ずっと ST600 だね、 ST600 の方をやってもらってるんで、腕は確かだし、まあ、クソ真面目です。こんなふざけた感じな格好してますが、ちょっと口うさいぐらい、ここちょっと緩いんじゃないですかねっていう、この調整の部分の、そう、すごい細かいところがですね、細かすぎるんです。もう僕がやったので、もちょっと渡部さんこれみたいな言われてしまうんですが、まあ安心してお客様にお渡しできる車両を田辺なら全て任せられるという形でやってもらってるのを、今回は作業をやってもらいますね。そんな感じでいきたいと思います。じゃあ今回使用する車両ですね、実際にモトアップで2年ちょっと前ぐらいですね、販売した車両で、お客様の事情によりちょっとね、今回バイクに乗るのをちょっとお休みしなきゃいけないということで、またモトアップに下取りで出していただいた車両です。でクランクシャフトから何から全部ね、車体もフルオーバーホールした車両です。クランクシャフトはホンダの純正を使って、シリンダーも再メッキしたシリンダーですね。で今は問題なく走れる状態なんですが、今回の走行に持っていくのに事前に変えなきゃいけないかなっていうのは、タイヤがね2年前のタイヤなんで、ちょっとグリップも落ちちゃってるし硬くなってるんで、今回はもともとはこの2年前の時は S22 っていうブリヂストンのタイヤはなかったんですが、今ついてるのは S21 っていうタイヤになってるんで、 S22 というタイヤに交換、同じサイズでしていきます。あとはサスペンションがね、この車両に関してはスタンダードなんで、ダンパーの減衰調整機構がついてないので、ちょっとこれだとね、やっぱ長島テスターを乗らせるのにいくらなんでも速く走っちゃうとは思うんですが、ちょっとダンパーの調整ができる SESP のモデルの方のフロントフォークとリアサスペンションに交換してから持っていこうかなと思います。で本来はこれ乾式クラッチじゃなくて湿式クラッチなんですけど、前のオーナーさんがやっぱりカラカラ音させたい、 NSR の集まり行くとみんな乾式クラッチでいい音してて、私も変えたいっていう話だったので、途中で一回乾式クラッチに全部交換してます。なんでまあ仕様的には SE と同じ仕様ですね。ホイールだけアルミの普通のホイールになってるんで、
まあそれでまず1本走ってみて、ドノーマルだと多分あそこが足りない、ここが足りないっていうのが出ると思うんで、ライディングに携わるポジション的なところですかね。一番最初ステップですかね。でやっぱりね、足を踏ん張るんで、ノーマルのステップ滑るんです。結構これ足を踏ん張るためにバックステップでポジションもちょっと上げつつ、なおかつこうブーツがグリップしやすいようなものをつけます。その次がですね、シート。そう、滑っちゃうんですね。滑っちゃうし、ブニョンブニョンしちゃうんです。これなのでちょいちょい笑いを入れてくるね。いいよ、喋っていいからね。あの皆さんまだね、田辺を知ってる人は田辺さんらしいな、だけどもうちょっと本当の田辺を出していいからね。そう、これがね、やっぱりこの車両も31年経ってる、もうこのねゴムがどうしてもねブヨンブヨンするんで、実際これでさっき出して体重移動なんかするとね、お尻にまとわりついてきちゃって、なおかつこう柔らかいんです。リアタイヤがこう滑ってる滑ってないっていう接地感っていうところがね、感じ取りづらいんで、これもね NSR の専門誌でプロスペックっていう雑誌があったんですけど、そちらで企画して作ったスポーツシートっていうのがあるんで、ちょっとお値段はね4万9800円だったと思うんですが、その金額を出してでもですね、価値があるのかどうかっていうのもね、やっぱチェツさんにちょっと乗ってもらってですね、確認してもらいたいと思います。あとはね、皆さんね、だいたいこうさっきと走るよりは飛ばすっていうとパワーアップしたいなってなるんでしょうけど、パワーアップする前にまずちゃんと止まれなきゃいけないんで、まずはブレーキディスクとブレーキパッド交換します。それで1本ノーマルで走って、その部品を交換して1本走って、で最後にいよいよモーターアップチタンチャンバーをつける。はい、それでですね、叩きすぎだね。叩きすぎだね、なんかコミカルな動きしてるけど喋ってくれないですね、田辺さん。でまあパワーアップもするんですけど、それと同時にですね、フロントとリアのサスペンションのスプリングをちょっと硬いものに変えていく要望に絶対になると思うので、やっぱりこうね、市販車なんで街乗りができる、街乗りをある程度快適にっていうのを求められたバイクではないですけども、あのみんながみんな乗って腕がある人ない人でも乗る、普通に乗れるバイクっていうのでね、どうしてもサスペンションの柔らかさっていうのが出てきちゃうので、そこをスプリング交換前後してですね、一番最後はスプリング変えて、あのチャンバーつけて全開走行してもらってどうかっていうので、まずは行きたいと思います。で田辺くん全然喋ってないですけど、なんか大丈夫ですか？バッチリです。バッチリです。バッチリです。バッチリだそうです。あの実際はね、筑波先といったらもっとあの多分作業風景とかも撮ってもらえると思うんで、その時にあの普段の田辺が見えるかな。今回はまだベールに包んでるみたいで、ですのでここからね、もうちょっとこう動画が進んでいくとだんだん田辺がおかしくなってくるのか何なのか分かんないですけど、その辺もちょっと楽しみにしていただいてもらえばいいかなと思います。ちょっと本当は走行3本の予定だったんですけど、長嶋選手筑波ライセンス取るの何年ぶりだったんだっけ？